みなさんこんにちは。レナです。はい、エリです。エリカです。今日は女子会です。友達のエリカさんの家にお邪魔しました。今日はあの3人と一緒に何を作る？おこし物。おこし物は愛知県の郷土料理です。ではやりましょう。はい。3月3日はお雛様が飾ってあるんですけど、そこに一緒にこうお供えして、この時期だけですね。そう、割とあの全国的ではなくて、はい、一部の地域から始まったって。なんか縁起のいい形にするから、扇子とか松とか、タイもなんかタイ焼きのタイね。この中では一番古い。あ、そうなん。何十年前。あ、そっか、本当だ。蒸し込まれてる。すごい。作り方教えてください。はい、粉に熱湯を入れてちょっとずつこねていきます。すごく熱いから気をつけないと、やけどに。これだんだんこれがまとまってきます。やっぱり熱くないといい生地ができないと思います。やってみたいですか？やってみて。じゃあ私も試してみます。私あれケーキ作りが上手だから。あったかいね。あとなんかいい匂いする。綺麗な生地が、でもめっちゃ上手。これでできたかな。はい、では自分でやってみます。どれぐらいを取ればいいか全然分かんない。これぐらいですね。これね、一番古いやつ。一番出やすいって言われたから。初心者向け。こんな感じで、あ、いいんじゃない。で出す。私はその、あ、できた。出た。いい感じ。30年に出た。出た。うまいね。あ、でも今日自分が作ったやつ持って帰ってね。持って帰りたい。持って帰って。はい、できた。まずできた。わ、めっちゃ綺麗。エリはちなみにデザイナーだから。かけない。ぜひご自宅にこんな方やこんな方がありましたら、それはおこし物を作る方なので、ぜひトライしてみてください。そうだね。特に東海エリアの方、多分家に眠ってると思います。作ったことある方はコメント欄で教えてください。色をつけ始めるの。はい、じゃあ色担当してください。私ちなみに全くセンスないよ。これにこんな感じで色をつけた。可愛くない？めちゃくちゃカラフルになりました。エリさん一番好きなのはどれですか？あ、でもとにかくスイカは好き。スイカね。スイカを作った。あれセンスだったけどスイカになっちゃった。めっちゃいい。あとこれも可愛いと思う。あ、そうそうそう。このひな人形の。あの顔がついてるやつだね。これにちょっとあの生地に色をつけてやってみましょう。この生地に。すぐまずはして。これぐらいでいいね。いやでも、すごい綺麗になった。桜の型がないよね。それで完璧じゃないですか。それか手で形にすると思う。でこれ3等分にするので、それぞれ、OK、それぞれの思い思いの。私は型を使わずに何かを作ろうかなって。使わずに。ポンデリング。まあいいじゃない。アート。めちゃくちゃ乗れるかな。はい、最後のアートはこちらになります。 LT ブログが書いてある2つのやつ。これから全部蒸してちょっと出来上がったやつを食べてみたい。次は今書いたやつを蒸す。どれぐらい蒸すんですか？15分ぐらい。あ、これ次の
かわいいね、これ。これどっかに。今このダッサーはどこで買えるんだろうなっていう話で、意外と楽天で売ってます。そう、愛知県産のやつ3000円ぐらい。そう、で可愛らしいコアラ、コアラ、コアラ、めちゃくちゃ日本っぽいの、コアラできました。こんな感じです。ビューティーブログが書いてあるものもあれば、はい、蒸し立てできたね。できた、はい、じゃあ食べてみますか。どうぞ。じゃあ自分の変な花のやつ、ね、グラニュー糖で、でこれをディップして食べる。そう、本当はね、このグラニュー糖じゃなくて、なんか和三盆とか、あー、もうちょっとあの薄いやつ、そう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 、うん、いや、私はなんか焼いた餅の本当、うん、エリさん、まだ食べてないの私たちはもうだいぶずっと前から終わったけど、エリはまだ一口も食べてない。まだ先ほどは、お砂糖で食べたけど、これは定番の醤油がついたやつ。両方取って両方取って、ちょっと目につけて。エリさん、つけて、鼻につけて、もうちょっと鼻につけて、これ、ここで早く取り付けるから、もうちょっと鼻につけて、あ、あ、そうそうそう、それそれ、はい、行く行く、面白いじゃない、はいはいはい、OK OK、 これね、罰ゲームみたいな、うん、もうね、誰か食べて、私これ4つ目だから、早い、すごい、うん、私これなんか醤油派、私多分醤油派かもしれない。ではでは、私たちは大量に、本当に大量に、結構たくさんあるね。で持ち帰り用にこれに包んで家で食べます。はい、でこれは全部ひな祭り向けに食べなきゃいけないということですかお好きにどうぞって言ってよかった本当に今日あの楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。では、この動画が面白かったならぜひいいねボタン押してくださいチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。では次の動画でまた会いましょうね。バイバーイ